2024年春アニメ、6月28日時点でのランキングトップ5。はい。この企画は2024年春アニメを実際に見て面白かったアニメ作品トップ5を中澤さんと P さんそれぞれランキングし、毎週発表していきます。前回ですね、我々の方で、次は春アニメの総括になるという話をしてたんですけども、はい。今週はね、最終週、普通にランキングやります。はい。で、最終的には総括のやつは、全部見た段階で、撮影スケジュールがついたタイミングで、公開しますんで、まあ、7月中旬ぐらいになるかなっていう感じですね。ということで、春アニメ6月28日まで終わりましたけれども、今週はどうでしたか？いや、もうね、つまんないのは1個もなくて、はい。10位ぐらいまでは最高でしたね。最高、なんか、ちょっと見てもらっていいですか？目。俺、もう今日朝起きた段階で目こんなのあったんですよ。泣きすぎてもう泣きすぎて目がちっちゃくなっちゃって。いつもと同じです。いつもちっちゃいんかい。あんたもちっちゃいわ。いや俺別に言って、俺別に気にしてない、ちっちゃいこと。あ、俺らしい、俺あんま気にしないです。、はい、ということで行ってみましょうか。はい、それでは今週のトップ5第5位でございます。せーの、素晴らしかったよ。俺ね、ちょっとこれ入れたくて、ちょっと入れさせていただきました。今シーズンの結局まあ、ダークホースだったわけですよ。じいさんばあさんは、うんうん。まず神回だったんですね、最後が。そうね。素晴らしかった。すげえ泣きましたね。もちろんちょっと最後はいい終わり方するだろうなっていうふうに、まあその前の話から見てた、見てましたけど、砂時計の下りとかもね、最後いい感じでこう、同じように、同じ時間に、寿命が尽きるっていうような終わり方をしてて、はい、俺結婚したいなって思いました。どうしてください。はい。アニメだから。いや、まあ、そうなんだけどね。それ。リアルやな。中澤さんの結婚生活リアルが今出てきてる。いや、あれだけ見たらね、すごいいいおとぎ話というかさ、なんかもうお互い喧嘩することもなんか笑顔で死んでいくっていうのが幸せすぎて、なんかヒューマンドラマとしてもギャグアニメとしても、なんか素晴らしかったなっていうのが正直あります。それこそさ、前からちょっとずつちゃんと本軸のストーリー進めてるっていう話から、うん、いやまさかね、いくらでも続けられそうなのに、ここで綺麗にちゃんと畳んでくれてることも、そのワンクールのアニメとして見て、完成度高いなと。高かったですね。前ね、動画でがっつりカットしちゃったんですけど、あ、そうっけ？その、僕がオープニングの話結構したんですよ。ああ、はいはい。そう、タバコの。あ、君がおじいちゃん、私がおばあさんか。うん、おばあちゃんか。そう、タバコを歌ってるね。うん、そうそう。これささんという方が歌ってるんですけど、あの曲の歌詞がさ、もう本当に、もうこの歌詞なんですよ。砂時計が落ちてもみたいなとか、その寿命を分けてもらったらみたいな感じの話とかがあるんですけど、で最後やっぱそのオープニングエンディングに持ってきたんですけど、まあね。あれもめちゃくちゃ泣いちゃった、これ。ああ、よかった。すげえいい演出だなと。で、なんかリアルで、原作もちょうど同じタイミングで終わったらしいんですよ。ああ、そっか。なんかその話もしてたわ。そう。で、最終話が、放送の前日に公開されてみたいな。うん、で、原作ファンからすると、要するにその見たものが翌日にはアフレコ声がついて放送されてるっていうような、すごいね。すごいことになってたらしいんですよね。本当にね、期待してなかったんですよ、最初。でも、すごいいい作品だったし、その今週だけで言うと最終話でめちゃくちゃ面白かったなっていう。そうね。はい、感じでございましたね。はい。はい、中澤さん、夜クラ。夜クラもね、もう素晴らしい終わり方を迎えて、うん、めちゃくちゃ、綺麗な、畳みかけだったかなと。いい終わり方してましたね。はい、で、まあ、全体を通して、やっぱりこの子たちの物語を見れたのと、成長が見れたのとね、最後、まあ、どっちかといえば、かのちゃんなんだ、みたいな。うん。いや、その、夜だと思ってたんで。はいはい。もっと夜、もっと夜で来るかなと思って出たから、まあ、本当に素晴らしい最終回だったなと思いました。まあ、畳みかけたなという。まあ、綺麗に終わりましたね、本当に。エンドロールっていうかさ、その、イベントのエンドロールでさ、はいはいはい。早川かのって出た時のさ、うん、演出。無音で泣くやつ。俺、もう超泣いた。あれがさ、俺一番最初に夜クラを見たんだけど、もうそっから今週のアニメ涙止まらなくなっちゃって。そうね。うわ、カノの、これ、お母さんめちゃくちゃいい演出するやん、つって。そっから俺、雪ネピって呼んでる。でもさ、ヨルグラって作品ずっと通してきて、うん、その俺、カット割りがすごいな。カット割り。ああ、わかりました。だから、絵コンって書いてる人が、うん、まあ監督の場合と違う人の場合あるんだけど、うん、まあどっちかわかんないけど、絵、うん、コンって書いてる人の、はいはい、その、レベルがめちゃくちゃ高いんだと思うんだよね。いいっすね。なんかいい感想ですね、それ。動画工房さんのレベルの高さと、うん、またちょっと違う部分でね。なんかそれは思いました、ね、そうそうそう。すごいなって、もうだって様々なカットとね、うん、だから泣くシーンもそうだけど、うん、下から出したりとか。そうそうそう。そうなんですよ。あれめっちゃいい演出でしたね。うん、あと1日は25時間をね、ちゃんとやってたね。カノが言ってて、うん、あれもいいなと思いましたし、最後あの曲で終わるんだみたいな、うん。俺オープニングも結構好きだったんで、ちょっと残念でしたけど、1日は25時間で締めてくれたのは、すごい良かったかなと。はい。思いました。はい、
はい、今週のトップ5第4位でございます。せーの、はい、社長。もうガルクラね。まあ、僕ガルクラはちょっと行かせていただきたいんですけど、ちょっと P さんにしては低いなと思っちゃった。あ、いやいや、今週だってため会だったから結構やっぱ原田さんうまいなと思いました。今週多分久々にあれじゃないですか、話またぐエピソード入れてきたんだと思うんですけど、ちゃんとやっぱ最終回前にためを作ってきたんだと思うんです。そうね、やっぱこの構成力素晴らしいですね。もう分かる分かる、もうそこだよ。もうさ、これだけ面白い作品を、やっぱみんな最終回期待してるわけですよ。そうね。そうで、やっぱり俺どうするんだろうって思ったわけです。その先週が神回だったし、まあ、やっぱりちゃんとその挫折とかも入れながら、こう、ため回を作ってきたなっていうので、僕結構話的には泣いちゃって、その、やっぱりね、前からそうなんですけど、このロックバンドの、その売れてないロックバンドの、なんか、リアルな心情、もうニナがそれを言ってて、その、音楽のあるところから逃げちゃいけないだとか、そのロックの神様がとかっていう言葉って、はいはいはい、結構、その売れたいバンドの人たちって言わないかもしれないけど、思ってることだと思うんですよ。いいことをしてこうとか、愚直にやってったその先に多分成功があるって思ってる人が大半だから。そうね。それがめちゃくちゃ体現されてすごいリアルなんですよ。で、僕そのね、売れてないバンドのそのスタッフとかのやつでもそれも見てきたし、こう、ニナが持ってる熱さっていうのが、そのみんなに浸透してって、どうしてもそのニナの方にこう、巻き込まれていく感じ。はいはいはい。が、ちゃんとこのため会でも描かれてて、やっぱレベル高えな、みたいな、この話。まあそうなんだよ。だから、自信がないとできないストーリー構成になってるじゃん。うん、そうなんですよ。今回の展開が。そうそうそう。これものすごい、すごいラストがもう待ってるのが、もう今回のことで分かったみたいな。えぐいよね。マジでえぐいと思うわ。まあ最終回に向けてこう、弾みをつけたなっていうところで、もう超楽しみです。あの一緒に音楽作ってくれた人、名前覚えてる？中田さんでしょ？あれ声優全員一緒なんです。あ、そうなの？そう、あの世に。そうそうそう。山田さん、怪獣8号、はい。怪獣8号ね、もうやばいっす。まあ、やっぱり僕は、この手の作品がまず作風が好きだから、ワクワクが止まらない。ワクワク止まんないし、東京グールがね、もうすごいフラッシュバックしてきて。あ、俺もね、今週は思ったね。そう、めちゃくちゃ東京グールだと思って、作画のさ、その最後、怪獣になったところの、キコリのお父さんと戦ってるところもそうなんだけど、またこのアニメーションがね、やたら躍動感があって。素晴らしいですね、あれは。すごいよね。だから、もうちょっとね、僕の中では異質なぐらい、もう大好きな作品。だからこのアニメ見終わった後に漫画をちょっと揃えたい、とも思ってます。あの、前回失敗しちゃったんで、望まぬ不死の冒険者ね。はい、そう、前回ね、望まぬ不死の冒険者の先にアニメ見終わる前に漫画買ってちょっと失敗しちゃったんで、今回はもう見終わってから買おうと思ってます。あれ、ワンクールっすよね。まあ、連続ツークールじゃないでしょ。どこで終わるんだろう。いや、なんかすげえいいとこで終わっちゃいそうな気がする。まあ、どうせ2期はやるだろうから。来週で終わりじゃないの？多分終わりですよね。ああ。いや、すげえ中途半端に終わるな、みたいな。来週最終回だとしたら、すごいとこで終わりますよね。いや、でもほら、かすか怪獣だけど、一緒に戦うみたいな、希望を残して終わるのかな、みたいな、勝手に思ってたけど。いや、まあ、あのクオリティで俺2期やらないは多分ないと思うんだよ。まあ、そうだよ。人気もあると思うし。いや、だから2期は絶対やってほしいですけど。ただ、なんか俺、いらん、そのオープニングとかに、いらん金使わないで、なんか、アニメーションに、まあ、やってほしいなって思っちゃった。なんか日本人のバンドでいいんじゃないのって。いや、俺も思った。いや、まあ、もちろん曲は曲でめちゃくちゃいいんだけど、あのオープニングはね。でも、そう、確かにオープニングのアニメーションにそんなお金をかけなくてもっていうぐらいなんかかかってそうなオープニングだから。そうだ。結局そのさ、かけた意味が、今のところ見つかってないというのは、俺は思ってるから。いや、結局、あれなんですよ。海外を意識したマーケティングになってる。ああ、海外で売れてんのこれ。そう、売れる。手で。だって、ああいう、そうなんですか、怪獣物とかって売れるわけじゃないですか。だからそういうコンテンツのために、多分オープニングとかやってると思うんで。あ、そういうことね。そう。はい、今週のトップ5第3位でございます。せーの。お、ガルクラ。ガルクラです。はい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 。とんでもないアニメですよ。うん、今回、僕の熱が再浮上しました。うん、まあ、P さんが言ってたように、ため回はため回なんですよ。うん、で、ため回なんだけど、1話を見た時に、なんでガルクラに惹かれたか。はいはいはい、で、ニナなんですよ、うん。ニナにロックを感じて、あ、このアニメすごいな。何かをぶっ壊してくれる。このアニメは何かをぶっ壊してくれると思って惹かれて見始めて、うん、今回の、回で、ずーっとニナがちょっと周りを気にしてるんですよ。ちょっと俺の好きなニナじゃない。ちょっと周りも気にしちゃって、そんなんじゃなくて、もうニナはニナのやりたいようにやって、うん、全部ぶっ壊してほしい、うん。それがロックなんじゃないのと思ってるのを、あえて今回、その演出してんだなと思って、うん。この最後の最終話で、ね、それを全部ぶっ壊すような、すごい展開が待ってるんだろうなっていう意味で、もうとんでもない回だったなと。
緩急じゃないけど、うん、こっからブワンって上げるみたいな。それが展開だけじゃなく、ニナの表現の仕方まで緻密に計算されてるもう感じがして、ちょっとね、震えてました、ずっと見てて。っていうか、だから花さんがいるから、ちょっと安心してるとこがあって、うん、絶対見せてくれるだろうみたいな。何その制作陣の力っていうか、うん、そのガルクラをもう神アニメにしようというか、そういう気概も感じれるし、まあてかもうなってるからね。そう、なってるし、うん、12話まで来て、変にさ、話、ご都合展開で、矛盾させるようなことしてないんですよ。してないんだよね。してないから、絶対俺はこのニナの、今のちょっと、俺の思ってるニナじゃない、ニナ感をわざと出してるなと思ってる。うん、だからそういうのは絶対、期待裏切らないで、最後、いい感じでね、見せてくれるんじゃないかな、と思ってます。いや、楽曲めちゃくちゃいいんですよ。すげえ良くて、俺全部撮ったんですけど、ずっと聴いてる。うん、もう皆さんは何が好きですか？僕はハズですよ。大好きですけど、はい。じゃあ次、僕ですね。無色転生ですね。いや、僕ね、泣いちゃいましたね。まあ、先週に引き続きみたいな。まあ、今回帰ろうってタイトルだったんですけど、なんか、今週もちょっと親が引き続きみたいな感じで、最初にルディがね、自分はパウロのことを父親だと思ってなかったけど、パウロは父親だ、自分のことを子供だと思ってくれてたみたいな始まりからですよ。最後ね、ルディが、なんだ同じじゃんって言うんですよ。もうあそこやばくて、ちょっと俺また泣きちゃう今。あのくらいやばくて。あれ、兄折なんですって。あ、そうなんだ。ちょっとね、良すぎました。もう、クソ泣いた。その、親のエピソードずるいわ。まあ、あとはロキシーがめちゃくちゃ可愛くてですね、野営の時の話、ね、プロポーズするじゃないですか。その時の嬉しそうな顔ね、ロキシー。もう、恋に落ちる音した、俺。俺の中で。ちょ、俺もう完全にロキシー派になっちゃった。うわ、ロキシーじゃん、これ、みたいな。もう、僕は今後ロキシー派でやっていきます。はい、エリスでしょ？え、誰ですか、それ。絶対エリス出てきたら、エリスって言うよ。いや、もうね、もうね、ロキシー可愛かったね。マジでそんぐらい可愛かったね。もうなんかね、ルディの声なんですかね。僕は素晴らしい演出だったと思いますよ。なんだ同じじゃん。絶対この先言おう。中澤さんに。なんだ同じじゃん。何で言うんですか？もうぐらい、俺の中でこの春アニメの中で名言に。はい、それでは今週のトップ5第2位でございます。せーの。これ多分一緒だと思います。あ、違う違うか。ちょっと僕言っていいですか？あ、いいよいいよ。すいません、ボリューム待ってね、これ神回だったです、マジで。いや、神回だよ。神回だった。神回どころの問題じゃなかった。いつもアニメーションすごいなと思うんですけど、なんか劇場版レベルのアニメーションでしたね。すごかった。作画と。俺、呪術回戦を、あ、フラッシュバックしてきた。不思議の当時の戦いがフラッシュバックしてきた。カメラワークがすごかったんですよ。めちゃくちゃ多いし、あとはその、滑らか。めちゃくちゃもうヌルヌル動いてたし。なんかさ、ボールさ、パッて取る時のさ、なんかあの残像の付け方が、そう。呪術回戦で戦ってんですかみたいな。いや、すごいよね。セカンドでさ、こう、多分股の下から撮ってるとことかもあるし、うわ、こんなにやってくれるみたいな。ただの野球アニメや、みたいな。とこに、ちゃんとストーリーも入れてきてるっていうのはね、もう本当に素晴らしいですよ、これ。なんかね、もう泣いたんですけど、泣く泣かない以前に、よくできてる、話が。いや、そう、まあ話って、アニメーションも本当やばいし。なんかさ、千早くんがさ、そのバッターボックスに向かうときに、点数確認するとか、なんか、そういう細かいことを、すげえちゃんとやってるんだ。特に今回ね。そう。そう。だから、俺らそんな野球1年やってたんだけど、もうほとんどルールとか覚えてなくて、どんだけこれ作ってる人たちが、ね、その野球のことをどれだけ愛して作ってるかみたいなのもわかるよね。そう。いいなーの裏側みたいなさ、考えたことなかったですけど、確かに千早が言ってることはさ、事実で、その牧田のことも実は尊敬してて、で、牧田の努力を否定してしまったみたいです。めちゃくちゃ真面目なんですよ、だから千早が。そうね。そう。島崎信長さんか、あれ、声優さんだと思うんですけど、千早さん、あ、千早さんじゃない、千早くんのトイレでその吐いてるシーンとかの声もめちゃくちゃ良かったし、なんかそういう追体験をさせるような、なんか演者のうまさとか、演出のうまさとかっていうのもあったし、もうなんかすごいレベルが高くて。そうね。だからさ、東堂会で、もう絶対東堂だと思ってた。もう千早くんが一番の推しですわ。あ、そうなっちゃうね。千早くん大好きになっちゃって。わかるわかる。すごいわ、この人たちみたいな。制作人の人たち。これだけドラマ見せながらみたいな。でもう終わっちゃうんですね。これはさ、絶対続けないとダメでしょ。ダメ。絶対ダメ。こんなのさ、だって、まあ、あれでしょ？やれるんでしょ？ああ、話的に言って。コミックの関数的に。もちろんもちろん。やれますよ。いやいや、もう絶対やってほしいですよ、本当に。これがやれないってなったらおかしいよ。でも、全クールでね、ぶっちぎりで休んだんで。皆さん あ、そうだよ。そうそうそう。そうだよ。ぶち切りじゃん。
でもそれがね、全部ここにぶつけて。俺もうぶっちぎったこと忘れてた。ということで、すげえレベルの高いやっぱマッパ作れるんだ。なんだったのぶっちぎりは。あの、皆さん、あの、マッパってすごいアニメ制作会社です。本当に。俺もう感動してます。こんなにいいアニメ作れるんだみたいな。はい、中田さん、ユーフォニア。泣きました。いや、もう号泣よ。泣きましたよ。もうね、なんだろう、もう株式会社ユーフォニアですよ、これ。話が。なんだ、もうこれ部活じゃなくて、これ社会人のプロジェクト、うん、成功させるためのチームの話みたいに、もうちょっと見えちゃって。あ、わかります。もう。うん、わかります。組織だからね。そうなのよ。もちろん、金を取ることが目的なんですけど、うん、先生も含めて、生徒たちの成長、こっちをやっぱり大事にしてる。でも、教育者としては絶対正しいし。うん、なんか、そこら辺の見せ方もあるし、あの、1番、2番、僕もわかりましたもん。なんかすごい、俺、本当に楽器とかの演奏全然聞いたことないのに、ユーフォニアもちゃんと見てると、1番と2番がどっちが久美子ちゃんなのか、わかるって。うん。これアニメとしてすげえなと思って。で、俺もわかって、俺も手挙げてた。見ながら。中田さんの1票入ってなかった。あー、俺の1票はどうでもいいんでしょうね、多分。じゃあね、本当にね、で、それが、だから、やっぱり、はい、これ、久美子だったかとか、はい、分かった時の嬉しさも相まって、はい、もう本当にこの作品好きになっちゃって。わかりますよ。あの演出もね、本当にちゃんと分かんないようにしてやるから、だからそういう楽しみ方ができるようにしてくれてるんでしょ、あの、音響監督がね、あの、UFO は音楽ものだってずっと言ってるんで、うんうんうん、あの、今回のその1番、2番のその演奏っていうのも、ちゃんと多分分けてると思うんですけど、うんうん、ちゃんとね、周一と緑は2番を選んでるんですよ。あ、選んでたよね。そう、奏ちゃんもそうなんですよ。そうそうそう。クルちゃんが勝った時に、話すじゃん。みんなの前で。あれで泣いたよ。あれが泣いたよ。あれで泣きました。したね、本当に、その、久美子ちゃんがなんで主人公なのかが、うん、やっぱりここに来てまた再度、そうなんです。分からせられるっていうのが。久美子じゃないと言えないんですよ、彼は。そうなんね。あのメンバーに対して。で、そしてあれ、久美子が言わないと誰にも響かないっていうのが、いいんですよ。あれさ、細かかったんよ、今回、演出、うん。一期のさ、再オーディションでさ、ゆう子先輩とレイナがやってたって、うん、あれと同じ BGM 使ってたんですよ、今回。あ、そうなんだ。そう。今回も、神回にしようという制作陣の、あの、気概を感じたというか、もう素晴らしかったね。気の打ちどころがなかった、俺。ちょっと待って、こんなに喋っちゃって大丈夫。主義出すんでしょ、めちゃくちゃ話すから、ね。そうはい、はい、今週のトップライブ第1位でございます。せーの。まあそういうことですね。はい。はい、忘却バッティは、うん、号泣しました。泣きましたよね。このクールの、いや、ピーさんはいつもどこでも泣いてんじゃん。どこでも泣いてん。ちょっと俺の涙って一緒にしないでもう。まあ、ね、しょっちゅう泣いてるわけだから。最後の、あの、見送りで、カナメくんに繋いだところのシーンで。いや、分かってたよ。だって、あれに向かって物語は進行してたし、そう、そうなるのは分かってたんだけど、その、めちゃくちゃ泣きました。かつて、ここまで熱いフォアボールあったからないよ、ね、あの野球漫画でね。ないでしょ。いや、俺もないと思う。すごい。しかもさ、自称じゃないカナメくんに、繋いで、この、これが終わって、最初はでしょ、うん、だから、俺が思ったんだよ。千早くんの回だし、このフォアボールで、アホのカナメ K が三振して終わらせていいんだよ。でもそしたら今回の回で終わってるはずなの。なのに、これ終わってないってことは、あの、自称カナメ K が垣間見えるのか、アホのカナメ K が覚醒するのかわかんないけど、うん、多分、ラスト、そういう展開になるんだっていうのも含めて、すごい引っ張り方すんな、みたいな。確かに、クソ泣いた。いや、そうなんです。確かに、俺の涙は軽いけど。俺はいつも泣いてるからね。いつも泣いてるんだけど、ちょっと選びに行くから。やばい、わかる。いや、でも、俺もどっちかなと思って。まあ、俺はね、響きユーフォニアの3なんですけど、はい、まあ、先週ちょっと語ったんですけど、まあ、倉山ちゃんが最終的にどうなるのかっていうところで、この、今回の3期は決まるっていう話を中田さんにしてたんですけど、うん、見事に、ちゃんと保管してくれたなと思いましたし、うんうんうん、今までその、まゆちゃんの行動原理がわからない描写がずっと続いてたじゃないですか。うん、それを、オーディション前の2人の、トークで、ちゃんと埋めてくれたなと思ってて、思った以上にまゆちゃん、辛い過去があったんだと思ったんですよ、うん、自分のせいで辞めちゃってたっていうのは多分それは言い出せないよねみたいな感じだって自分が降りた方がいいやってね、また同じことしちゃうかもしれないかなって思うし自分がその合奏をしたい楽しみたいって思ってる本当の気持ちを伝えきれなかったのはそれだったんだなみたいな、うん、でも久美子は久美子でやっぱ北宇治が大好きだし勝つことに勝利至上主義に徹したい部分ももちろんあるしみたいなっていうところの描き方がすごい上手かったなと今回は。まあ、かなでちゃんの成長もあんのかな。まあ、かなでちゃんすごいなんか組子信者になってる気はするんですけど、うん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 、いつぞやと比べると。でもなんかその、実力至上主義なんだけど、それはそれですよっていうのが、まあ、あのシーンめちゃくちゃ泣いちゃったんですけど、うん、もう久々にお前こんないいやつやったんけみたいな感じでしたけど。で、あとはレイナがね、その最後のあの山のシーンがなければ語れることはなかったんですけど、まあ、俺絶対レイナ分かってたんだろうと思ったんで
んですよ。分かってた上で一番を選んでっていうのが、もうちょっと今やばい、泣きそうにしよう。本当にね。で、なんか、あれらしいですね。大改編だったと。そう、原作。あ、そうなんだ。らしいんですけど、原田先生が原作者さん、制作人込み、改編を認めてくれという話をして。やっぱり？だから、その、やっぱり今回のクールの1話から見てた流れで。そうなんですよ。俺は絶対こうだと思ってた。そうそう、俺も、あの流れだと、うん、クライマヤちゃんが選ばれないとおかしいんですよ、うんうん。で、今回見て思ったけど、すごい腑に落ちたんですよ。で、あの、僕言ってたじゃないですか。ユーフォニアム3が始まる前に試写会の時に、うん、声優さんが言ってたと。小松さんが、その、私だけ、クライマヤ役だけ台本全部見てると、うん。で、それの理由が分かったじゃないですか、今回。そうね。そう、なんでかって言ったら、原作と違うんです、うん、ってことなんですね。そうそうそう。っていうことがあったんで、多分読ませてなかったっていうので、で最後の最後まで分かんないから、あの演技ができたと、うん。で、黒沢智代さんの演技めちゃくちゃすごかったじゃないですか。すごかった。まあ、あのシーズン通してね。あの、最後、レーナにさ、うん、気持ち溢れて泣くとこのシーンの声っていうか演技、やばいな。もうあれ。あれ、こんな黒沢さん見たことなかったと思って。俺、あんま、って言いながらないっすよ。いや、その武田先生っていうその原作の先生も、あの、まあ、公式でコメント出してて、うん、もちろん私が許可したことですし、それはアニメと原作で違った楽しみ方をしてください。である以上はね、俺はもうこのアニメ勢として、まあ、原作知らないんで、もう最高だったの。最高だよ。まあ、まだ終わってないんだけど。でね、なんかちょうど黒沢智代さんのインタビューがあったんですよ。うん、で、それちょっと見たんですけど、はい、あの石原監督から前のこと嫌いになりましたかって聞かれたらしいんですでも裏を返せば、でも嫌いにならなかったですよねという監督の自信の裏返しのような気もして、うん、実際私は最初から前のことは嫌いじゃないし、むしろ共感できるくらいでした、ね、らしいですよ。でですね、最終話なんですけど、次週ね、圧巻のシーンになってると思います。エピローグではとある楽曲が使われているんですが、石原監督曰くこの曲を聴いた瞬間絵コンテが動き出したとおっしゃってたので、うん、どんな曲がかかるのかも注目してください。すごいね、絵コンテが動く。いや、これだけ続編のアニメでさ、素晴らしいよ。なんか落ちないっていうのは、てか上がってるよね。まあもちろんさ、その高校っていうか学園ものだから、その卒業に向かってあの盛り上がってくるのはもちろんそうなんだけど、まあでも結局僕は、うん、かなでちゃんからクロエちゃんに行き、クミコに戻ってきました。結局クミコになったんですか。え、クミコになったんですか。なりました。俺かなでちゃんが結構好きになっちゃった。なんだよ。なんかやっぱ頭がチンポをチンポみたいな形してるから、すごいなんか共感できるというか、うん、ということで、すべて見た上で、次は、春アニメの総括動画を出したいと思います ね、 そうですね。4月中旬ですね。で、今週からは多分、水着アニメは、夏アニメの動画がたくさん出ますんでね、そちらの方もチャンネル登録して、はい、ぜひぜひ、いいね、高評価、コメントの方もね、お寄せくださいませ。バイバイ。